こういうなんかいかにもいますみたいなポイントにあんまりないんですよね。さっきみたいに線出てるんだよな。そしたらこういうとこの魚を釣り損なってんのかもしれないな。全然当たりがないんですよね。不思議だな。いないわけはない。他のポイントにいるんだ。いい感じに流れてるといいんですよね。不思議ですね。こういうなんか人がやらないようなところでポイポイ釣れてるとかいいですね。ここはもう絶対大きいのいるんで、仕掛けをウェアがかなり厳しいんで、仕掛けを提灯にして重りを重くしてドカンと沈めていればもうガクンと食ってくれるっていうスタイルなんですけど、竿も棒用にしました。警報線53か。けどそれでも取り込みはどうするか今策がない。策がないな。大きいのかかったら取れるかな。これでも長い感じだよな。ちょっとやってみます。あ、かかった。あ、バレた。やっぱ難しいな。合わせが思いっきりかわせらんないけど、今のは多分本物じゃないですね。ちょっと小物ですね。狙ってるのはあれじゃない。おそらくはもっと奥にいるんでしょうね。あそこの墓みたいな生地でドカンとやる。僕は早いはず。なるべく奥。いけ。よし。いった。お、当たった。食え。あー、食わねえ。違和感あるか。重りが重いもんな。おっ。絶対いるけどな。あー、引っかかった。
なんか厳しい。はあ、難しいな。もう一回チャレンジやな。どうやってするかな。さっき来たのは22、3センチだったよな。絶対ここは大きいのいますよ。やっぱ日が上がってくるとちょっと食いが厳しくなってきたね。あ、小山も綺麗だな。これは綺麗だ。小山豆の当たりが多くなってきたな。こんな小山豆の後にこういう甘めが釣れる。不思議だな。難しいな。この下もいるんだよな、絶対。絶対いる。上から流し込んで。よし。はあ。まあこれもすごいね、赤が。
ああ